はい、どうも皆様、いらんからふてダラダラプレイヤーのおじさんです。もうタイミングミスだからもういいわ。おじさんです。もうタイミングミスだからもういいわ。もういいわ。はい、って言いながらちょっともう一回やっとくね。はい、ダラダラプレイヤーのおじさんです。もうよくわかんないや自分で。はい、アパートメント買おうと思ったら、グランドカンパニーの階級が足りなくて、ゼーメル行ってカルン行って今回に至ると。あとザコ倒すだけで多分昇進できると思うんで、はい。でここ今南ブラッドショアにいるドッタラコッタラっていうのを倒そうと思って、ちょっと寄ったんですけど、ワインポートです、ここで。ね、これがちょっとね、僕の中で思い出の場所なんですよ。一つはバハムート、大名機バハムートの開港編に行くのに、そこら辺からねスタートするのにここによく集まってたっていうのと、チョコボ怖えな顔で、ここなんでね、今筋肉さんこの中入ってるかっていうと、まだハウジングが実装されてない頃ね。でハウジングが実装された直後、やっぱりギルが足りなくて、ここにねこう座ってたの俺で、フレンドさんとか LS の人に俺家買ったっつって、ここ俺んちっつってね。移動式の家だからっつって、移動式も何もね、ここのこのなんだ、ちょっとこの辺の人にね、引っ張ってもらわないためなんだけど、でもチョコボいるしみたいな、どうにかなるでしょっていう、ね。大体こうハイランダーの人たちがみんな大体よし分かったっつってこの辺にこう立ってくれるっていうさ、そういう感じだよね。でこうここら辺で何、よしみんな乗れっつってこう行くぜっつってこう気合を入れるっていうね、行くぜっつって、でも何人でこれをやってもあれ動かないっていう、ね、動くわけないよねっていう、いやすごいどうでもいい思い出話でしたけど、ここねちょっと思い出なんですよね。あとはね、どっかこの辺に椅子あるでしょ。この辺もなんか俺はさ、新聞配達行く前までゲームしてて、で新聞配達から帰ってきたらさ、ここら辺にフレンドさんブラーって座ってて、なんか何時間喋ってたのっていう、そういうのもちょっとあったりはしたんですけどね。そういうね、なかなか思い出の場所でございます、このワインポート。で、なんだっけ。で、これだ。東ラノシアブラッドショア。ブラッドショアってどこ？ここでしょ？あれ？こっち？え？ブラッ、あ、こっちだった。なんだよ。こっちか。コスタ行くわ、じゃあ。ねえ、ここも、ちょっとこれ、もうちょっと、でかくした、でかくした。なんかこの、あれなんだよな、俺な。ちょっとガラナ飲むわ。ガラナ買ってきたの、さっき。うまい。北海道限定って一応書いてるんで、ぜひね、北海道来ることありましたら、皆さん、ガラナ飲んでみてください。僕、コアップガラナとか、キリンガラナとかいろいろあるんですけど、両方好きなんですけど、どっちかって言われたら、キリンの方が好き。コアップもね、結構ね、僕は好きなんですけど、ちょっとね、癖があるんですよね。ちょっと癖がある。あれ？こんなフェイト。あ、スニッパーか。びっくりした。え、ちょっと待って、どこにいんの？その、コボルトなんとかって。俺もう、ほんと焦る。あれ、アップカル対象？なんの対象これ。ちょ、わかんないけど、戦士で。あ、ナイトの対象なんだ、これ。あ、そう。はい。経験値ないと、ないとのいいか、経験ちょっともらっといてもね。まだログウィンドウ隠してるから。あ、シュインって言ったね。あ、はい。じゃなくてさ、ブラッドショアでしょ？だって。手帳ってどうやって開くの？あれ？これどうやって開くんだろうな。コボルドミッションあり、ブラッドショア。え、コボルド
いた？コボルトなんて、この辺。ブラッドショーでしょ、だって。ブラッドショーってここだよね。あ、なんかいたな、そういえば隅っこに。なんだっけ。なんかのクエストやってるとき見たわ。あ、ちょ、聞きるんじゃん。あれ？なんか、いや、でもいるな。なんかこの、端っこ出なかったっけ？今回はね、ちょっとこういうまったりした感じでお送りしようと思っております。いや、しようと思っておりますっていうか、今決めたというか、もうそうなっちゃうからさ。あれ？どこだっけ？絶対この端っこなんだよな。って言いながら全然違ったりしてね。あ、いた！いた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 。いた！これだ！あ、忠義の剣使ってなかった。何これ？ちょ、関係ないけど。さよなら。ミッションあり、はい。よし。まだ、いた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 。ロブ投げれば、さすがに無理か。これでしょ。まだまだまだ。あ、オッケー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 。はい、オッケー。んで、次、コボルトサイズマン。うわ、いろんなとこ、もうさ、あの、なんていうのかな。コボルトなんでしょ？同じとこにいて同じとこにいてよ。コーチラノシア、ゼルマ、なんて読むんだっけ、あれ。コーチラノシア、あー、これはわかった。これはわかった。あそこだ。ゼルマはあっちだ。あの、行って！あー、テーブルにぶつけた。確かに熱いな。ね、1個目の動画ぐらいの時に多分寒い寒いっつってストーブ炊きましたとか言ってたと思うんだけど、熱くなってきた。上着脱ご。ストーブはね、もうとっくの昔に止めたんですけどね。で、多分ね、あれ？あれ？こっちでない？あれ、オークウッドだ。え、ゼルマなんとかってどこさ？この辺かなと思ったんだけど。え、ゼルマ？あ、わかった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 。わかった、ここだ、ここだ。はいはいはい。はい、オッケーオッケーオッケー。わかりました。わかりました。こっちだね。こっちだ、こっち、こっち。ここ乗りてんで、あ、これね、ごめん、また全然関係ないんだけど、ここもね、いい場所があるんだ。ここ乗るでしょ？こっち上がってきて、あれ？あれ？あれ？どこだっけ？あれ？あ、こっちじゃない、こっちじゃない。ね、なんか、すごいカクつくな、画面が。ね、あれ？どこだっけな？やべえ。ド忘れした。ここが、あ、これ？ん？なんかこれ重い。これね。これ俺の中でトイレっつってたんだけど。なんか着替える場所なんでしょ？これきっと。どうしてもこれ公衆便所に見えるね。ねえ、あの、あるよね。こういうとこってこういうようなトイレね。まあ、それはいいや。あの、エオル剤の人たちね、多分排泄しないからね。あれ？どこだっけな？あ、ここ、あ、ここ、ここ、ここ。この木よ、この木。この木。ここのね、木をね、ちょっと、いい感じの角度でね、こっち登れるんだよ。あれ？こっちだっけ？いや、こっちだな。あれ？ちょっと待って。あ、こっちかな？あ、なんか今一瞬引っかかったな。あれ？やめたやめた。なんかね、あそこ乗れるんだよな。乗ってね、ジャンプしたらね、ここまで行けるのよ。この木に乗って、こっちに飛んで、こっからここに乗れるんだよね。いや、どっかに乗ったスクショ残ってんじゃねえかな。相当昔だけど、乗ったの。で、いや、行けなくなったのかな。あ、これ、結構レアなフェイトだったやつだ。今やんないけどね。あー、とまかなんかでこの対象フェイトあったよな、確かな。やってられるかとか思ったけど。あ、いた。ほんと出なくて出なくてさ、フェイトが。ずっ
と待ってたな、ここ。まだ覚えてる。よし。で、あと何匹だ？あ？こっちか。いや、腰痛え。どんな体勢になっても腰痛え。ほんとにそろそろ正規行かなきゃダメだな。怒られちゃう。まあ、いつ行っても怒られないけどさ、早く来いっつって。ねえ、もうちょっとの頻度、もうちょっと早く来なさいって毎度言われるんだけど。あ、いや。終わりでしょう。で、ラウンドマン。ガイチラノシア、アイアンレイク。ガイチ。ガイチ。あ、ウガマロにもいるね。あ、ガイチ2匹いるな。ウガマロと、アイアンレイク。オッケーオッケー。よし、ガイチ行こうじゃ。ガイチ走ってきゃいいじゃん。ねえ、すぐそこだもんね。あ、ダメだ。ほんと腰痛い。マジで痛い。もう、ねえ、これ何なんだろうね、この腰の痛み、ほんとに。で、アイアンレイク。この辺？あ、いた！いた、いた、いた、いた。はい。あとどこだ？いた、いた、いた、いた。よいしょ。なんだ？あー、ブラウンガー。ブラウンガーね。ブラウンバッハみたいな名前のやつね。あったなー。これもなんかの対象じゃなかったっけ？アートマー。なんかねー。なんの武器のあれか忘れたけど、アートマーであった気がするなー、ブラウンガー。出ねー出ねーと思ってここでも待ったよ。ブラウンガーは比較的簡単に出たんじゃなかったかな。今さすがにアートマー作る人いないのかな。アニムスとかさ、あの辺さ、あれ結構苦労したなぁ、ほんと。まあ、なんだかんだね、相当いっぱい作りましたけど、相当でもないか、4本5本ぐらい作ったんだよね、多分の。なんとかコントかゼニスにするんだっけ、あれ最終的にね。ゼニス違うな、なんだっけ、あのエクスカリバーとかなんかね、懐かしいなぁ、ほんと。あ、いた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 。よしよしよし。んーで、なんか結局アートマーとかと似たようなことやってんだよな、このグラカンの。なしてなして、今更、まあ、しょうがないやな。うん、こっち何、あー、なんか酔う、ここすごい、なんかこういう暗い洞窟の中とか酔うわマジで。あ、これ俺後であれだ、メインキャラで妖怪フェイトをここで言いだけやんなきゃダメだ。あー、吹雪姫出してる人いるもんだって。そうだよね、やるよ。みんなここだよね、最後ね。一番楽だもんだって。だけどね。だからずっとやってるとね、もう頭おかしくなってくるんだよね。俺いつまでこの同じことやってるんだろうみたいなさ。なんかさ、他のことがさ、ちょっと挟むんだったらさ、まだちょっといけるんだけど、いろんな地域行ったりとかね。いろんなフェイトで懐かしいなって思う。あ、こっちはもうエリートになっちゃうんだね。ねえ、ここで永遠と、この前もね、少しやったんだけど、もう完璧飽きてやめちゃったもんね、ここは。あとね、でもね、ここでね、なんだっけ、吹雪姫と、なんだか、合計60枚集めれば終わり。妖怪フェイト。ようやく、光るオマルに乗れるっていうね。筋肉さん全然やってないけどね。よし、オッケー。で、シルバンスナール。これ1匹だから、後でいいわ。で、西ラノシアハート、シェルフクロウサギ。あー、あっちか。エールポートのから左上行って、あそこだな。南から入ってすぐのとこにいるやつだ。多分そうだ、多分そうだ。ちょっとタバコ吸おう。あ、買ってこなきゃないな。最近でも本当に普通のタバコが吸えなくなった。臭くて。アイコスね、結構。まあ、結局ニコチン摂取してることにはこれ変わんないんですけどね。なんかでもね、本数はね、徐々にまあ減っては来てるんで、まあ、禁煙目的ではないよね、これ絶対ね、アイコスって。副流煙を周りにばらまかないっていう、あれだよね、これどっちかっつったら。うちの嫁さんが吸わない人なんで、まあ、そういう点ではアイコスいいなぁと思って。ね、前も言いましたっけ、これ。あれですよ、タバコ臭いって言われなくなった。最近アイコス臭いって言われますけど、なんかこのくだり前言ったような気がする。あれ、なんかクエストいっぱい出てるけど、まあ、いや、見なかったことにしよう。あれ、この辺でなかったっけ。あ、いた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 、ちょっとアイコース。はい。
ね、アイコスね、片手で持てたらちょっとね、何もできないから。で、一匹、あ、あ、あ、いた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 。そう、デイリーとかもそういえば、あったよな、こいつら。デイリー、もう筋肉さんちょっとずつ解放したいな。あの、デイリーね、これ、シルフとサハギンと、あとなんだっけ、なんかとなんかと、ね、全部やると、結構、あのイベントがね、僕は好きでした。あの、全員集合みたいな感じの。あ、終わった。で、あとはシルバンスナールだ。スナールが、東部森林ラークスコール。ラークスコークスコール東部、東部、これか。よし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 。これで昇格とか昇進とかすれば、もういいよね。もういいよね。買えるよね、アパートね。で、エオルテは厳しいな。アパート借りんのにこんな大変な思いしなきゃいけないの？まあ、大変な思いっていうか、まあ、うん、筋肉さんがほとんどね、やってなかっただけなんだけど、アパート借りるっていうか、アパート買っちゃってるからね。そっかそっか。じゃ、これからの新規のプレイヤーの方々は、やるのか、これ。そっか、アパート買うのに、ハウジングもそうなのか、やしたら。ハウジングは関係ないの？いや、ハウジング関係あるよね。アパートメント買うのに、だって昇格してなきゃダメってことは、ハウジングもだよね、きっとね。で、冒険者招待ね、やっぱやるのに、もしやりたい方はさ、これやっとかないとダメでしょ、きっと。ねえ、まあインターネットで検索すればね、どこに誰いるよって出てくると思うんだけど、敵っていうか雑魚敵ね。なんだかんだね。いや、多分こっちだな。こっちの方にいなかったっけ。あ、いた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 。そうだ。メインキャラで、あれだ。お、やっと終わった。終わった、終わった、終わった。イェーイ、ウェイ、ウェイ。さあ、帰ろう。ウルダハ行こう。ね、これみんなさ、だいたいこれで行くでしょ、みんな。ウルダハとか。俺なんかね、なんかわかんないけど、俺全部表示させてる、このいっぱいあるのが好きなの。ね、だから嫁さんとかにも、それタブ切り替えればいいじゃんってよく言われるんだけど、いつもこの全部の中からね、選んでるんですよね。さてさてさて、あ、ちょっと待った、違う。ウルダハじゃねって。ウルダハはメインキャラだ。筋肉さん、グリダニアだ。ちょっと、なんかテレポ台で結構金使ってんな、ほんとに。テレポ貧乏、テレポ貧乏、完璧テレポ貧乏。それで筋肉さん服買えねえってんだからね。そうだよ。なんかかわいそうだからこれ上着買ってやったんだよ、これ。ねえ、もうリアルマネーですからね、これ。もうリアルのお金出してこれ、筋肉さんに服を買ってあげるっていうね。なんかもう、なんだこれバケツ。いいな、それ。よしよしよし。んで、これでできるでしょ。ほら、人事担当官てめえ。昇進させなさい。あ、昇級だった、ごめん。何この。ああ、ボルセルに話せって言ってんの？おい、ジジイ。は？いや、え？いや、クリアしたって。は、何言ってんの、お前。え、おーら。あ、間違った。いや、俺クリアしたって。話すだけでこれクリアなんねえかな。ちょっと、モーズナーから行こう。もう一回行かなきゃダメこれ。もういいよね。だってクリアしたもん、オランベールなんて。え、俺筋肉さんでやったよね。動画にしてないっけ。ご了するわ、これ。この人ね。え、クリアしてるよよ、いや、してるしてる。オーランベルジュ、ほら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 、クリアしてるよ。チェック、ほらほらほら。え、もういいって、もういいじゃん。クリアしたもん。だって。もういいよ。もういいよね。え、もう一回とかだったらもう今日ダメだよ。俺、いや、アパート。
アパート欲しいだけなんだこれ。いやいやいや、本当はさ、あのメインキャラでお金ちょっとね貯めてあれしようかなと思ったんだけど、ねえ、こっちに移してさ、一軒家買おうかなと思ったんだけど、やっぱいいやと思って。ちょっとクリアしたことにしろよお前、ぜひとも協力願いたい。おーい、え、これもう一回行けってこと？え、本当に？え？マジで？いや、ちょパッとクリアしてくるわ。いやー、ちょっと。あ、待った！ちょっと待って。ちょっと待って。これナイトで、ナイトでクリアしちゃうとさ、あ、大丈夫だ。ダンジョン5回だもんね。ちょっと、これあれだ。もう早送りだ、これ。もういい。ここはもういい。めんどくさい。はいボス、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 ボス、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 よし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 、連れてきすぎたな、これな。さすがになんぼなんでも。よいしょ。ちょっと失敗したかな、これ。まあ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 、どうにかなるでしょ。ひっくるめし。よし、よいしょ、よいしょ、よいしょ。最悪インビンシブル。あー、ちょっと待って、なんかパレットが、あー、やばい。おい、ちょい、はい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 、うわ、ぐちゃ、きゃ、気持ち悪、どこ行ったあいつ、気持ち悪。画面用になるの、なんか虫だらけ、気持ち悪。はい、くれめし、くれめし、くれめし、よいしょよいしょよいしょ、はい、よいしょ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 、あ、終わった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 、邪魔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 、はいはい、虫しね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 、ベイルリリーとか、どっからついてきたんだお前。よし、オッケー。なんかまだいるぞ。なんだ、回復しとこう。まだいんの、もういいって、もういいよ君。はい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 、オッケー。あ、どこだ、あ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 、宝箱もらっとこう。はい、ベガベガベガ、はい、わかりました。なんだかんだこれで俺30分ぐらいかかってんじゃん、全部で。あ、タバコ全然ほらまた吸ってない、もったいない。うん、ガラナうまい、おいこの野郎、ここはオーランベール、うるせえこの、おめえが助けろっつったんぞこのチクション、ほんとに。もう割引券使ってるね、ボールセルと話して、もうこれで、これでいいよね、もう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 もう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 いいよね、いいのかな。次の、お前手帳埋めてこいとか言うなよ。俺今日1時間半ぐらいゲームしてるよ、もう。あ、俺そう、洗剤買ってこようと思ったんだ。そう、洗濯しようと思ったんですよ、もともと。そしたらさ、洗剤なくてさ、あ、いや、ドラッグストア行って買ってこようと思ってさ、ドラッグストアまで行ったのよ、何にも考えないで。そしたらまださ、時間8時とかでさ、やってねえんだよね。10時からなんだもんね。失敗したよ、これ。で、はい、はい、わかったわかった。はい、森の石を洗うこと、うるせえ、このじじい。
はい。あ、バニーいる。うわ、超かわいい。これ絶対かわいいよ、この人。バニーさんいる。うわ、すごい。おお、めっちゃなんか怖い顔してた。ちょっとしかめっ面してる。絶対いい人だ、この人ね。はい、昇級。実力示しました。やった。やった。やったー。これ、生姜して読むの？生姜の、あれなのかな？わかんないけど、はい。あー、ほら。ほら。アパルトメントの部屋及び土地の購入も許可されますって、もっと早く許可よこせ、このバーカ。で、何？グランドカンパニー移籍？やめてやっか、ここ。いや、でも、うん、どこ行っても一緒だよね。あー、ようやくだよ。あ、ちょっと待って、はい。わかりました。で、なんかまた出てるよ、これ。何？次何？道を受けとくけどさ。ヒゲ剃れ、お前。そのなんかちょびひげみてえな、お前。それそれ、早く。何？あ、これで解放なんだ。あ、いい話だ。すいません。ひげ剃れとか言ってすいません。あ、このエレゼンの人絶対可愛いよ、これね。これすごい、こういうのいいよね。エレゼンいいよね、やっぱな。ウケるウケる、これ。ウケる。だってエレゼンいるもん、そこに。ひげはどうでもいいけど。うわー、すごいひげ来たもん。スーパーヒゲが来たよ、今度。何？は？あれ？セシリーちゃんは？あれセシリーちゃんかい？いや、これさ、俺、ドールダスベアにちょっと似てねえか。まあ、いいや。はい、わかりました。俺、冒険者招待のさ、あれ、何の条件だったかな？あの、フロックっていうさ、筋肉さんに激似な人がいるんですよね。俺、あの人に、来てほしいのに全然来ねえの、あいつ。いや、なんかいろいろね、でフレンドさんもね探してくれて、いや、ゴールドソーサーで遊んでたら来たよとか、ギャザクラやってたら来たよとか、あの、言ってくれたんですけど、俺のねメインキャラのとこにね、筋肉さんの兄弟来てくんねえんだよな。フロックだがっていうんだけど、でうちの嫁んとこにも来たんだよね、フロックさん。俺んとこに来ないんだよ。もう何人をクビにしたことかっていうね。あー、なんかアパルトメント買おうと思ったのに、あれだな、なんか冒険者招待が解放できちゃったな。現在新しい志願書ある。まあ、筋肉さん隊長だからね。いや、セシリーちゃんがね、またこれ可愛いんだよね、これね。あ、喋ってくんねえんだ、これ。何？志願したの何？理由。己の強さを追求し続ける。荒々しさに魅力を感じて志願。まあ、強さ追求してないけどね、このパンツの人。こいつはグランドカンパニーと都市民のため、献身的に働く様子に魂を言う。いや、これ嘘でしょ。筋肉さん、どっからどう見てもさ、グランドカンパニーとさ、都市民のために献身的に働いてる、この人。パンツ一丁でウェーって言ってるだけだよ、これ。これは、ねえ、もしそんな求人票みたいなの出してたら詐欺だよ。この人が一番強そうな、この、ハスタールーヤ。危険を顧みず、幾多の冒険に挑む、英雄の姿。それは言えてるわ。危険を顧みないでね、もう常に大体パンツいっちゃう。ねえ、今日からちょっと晒し巻いてますけどね。ああ、そう。ああ、そうなんだ。ねえ、冒険者、ね、招待の皆さん、騙されちゃいけませんよ。筋肉さん、そんな人じゃないよ。ねえ、心優しい筋肉なんだけどね。献身的に市民のために働いてるかさ、そんなことはないよね、この人は。絶対敵やの親父だもん、これ。はい、というわけで、ちょっとじゃあ、あれだ、筋肉さんのお家買いに行こう。お家っていうか、メインキャラと同じところに行きたいんだよな。ちょっとね、お部屋は、とりあえず、今は内緒にしときます。いつかペロッとね、公開する可能性ありますけど。はい。じゃあ、ちょっとね、このどっか、名前出てんじゃん、これ。いろんなプレイヤーさんの、まあいいや、まあ、どっかにアパート買います。はい。成功！はい、というわけで、アパルトメント、ここが多分そうだよな、部屋番号して。あれ？あれ？
え、ちょっと待って、メインキャラの家ってどこだったっけ。多分ここね、住所内緒ですけどね。住所内緒ですけどね。何区なんて僕は言わないよ。言わないよって出とったよ。あ、ほらちょうど開いてんだよここ。多分なんかで隠してると思いますけど、これこのプロテインっていうの僕ですから、これプロテインっていうの僕で、この上空き室になってるでしょ。これ買うしかないでしょ。だってここ買うよ俺。はーい、というわけで買おう。やっと見つけたよ。購入します。50万だっけな。おい、はい、買いますよ。ブイ3号室。おい、全財産3万ギルだよ。そっか、買っちゃったな。でもこれでテレポできるから。さて、筋肉さんのお部屋はどんなところなのかっていうね。まあそうっすわね。はい、というわけでようやく筋肉さん自分のお部屋を持つことができました。はい、住所は言わないですけどね。さっきちらっと出てましたけど、住所は、全然、多分鍵がかかってるのかな、最初。全然でも、勝手に入っていただいて大丈夫です。何にもないですけど、勝手に入っていただいて大丈夫です。はい。ただ、アパルトメントってほら、他の人いっぱいさ、名前ずらっといるじゃないですか。だからね、他の人でも、なんか、あんまりね、知らない人入りられたくないっていう人もいるかと思うんで、筋肉さんのお部屋に遊びに来る方は、こっそりと筋肉さんの部屋だけ入って、もしくは僕のメインキャラのねお部屋にもこっそり入って、後のね人のところには極力行かないっていうか、いない時だったらねこっそり入ってもいいかなと思うんですけど、まあ鍵もかけられるんでね、それはあれかと思いますけど、いたずらとかもできないしね、家具盗んでいくとかさ、落書きしていくとかさ、できないからね。はい、そんな感じで、はい、筋肉さんとうとうお部屋を購入することができました。いやー、っていうか俺フリカンの中に個室作ればよかった。今思えたよ、フリカンの中だったら30万すもんね。そうじゃんフリカンの中に作ればいいんだよ。あれ作ってても引っ越しできるもんね。うわー、やらかしたこれ。あー、そうだよね。うわー、やったなこれ。やったもん。まあいいや。はい、ということで、まあそうだよねフリカンの個室作ればよかったんだよな。買っちゃったよ、なんもねえけど。はい。まあ、いや、ここでね。まあ、筋肉さん、とりあえずほら、寝泊まりできる家が、とうとうね、できたという。で、できたっていうか、まあ、振り返る家あるんだけど。はい。じゃあ、ここで、はい、おやすみなさーい。ベッドぐらい後で置いてあげようかな。はい。すいません。こんな長々とお付き合いいただいた方々、ありがとうございました。筋肉さんの、部屋？小屋？はい。いずれちょっと S サイズどっかに筋肉さん変えればいいなと思ってます。というわけでちょっと僕洗剤買いに行って洗濯します。はい、それではお付き合いいただいてありがとうございました。またちょっと更新を遅れると思うんですけど、もしよろしければ、忘れないでいただけるといいなと思います。それでは、したっけ。